キャンプ地です。奥多摩の山のふるさと村キャンプ場です。バイクだと200円です。でシャワーもあるんで女の人でも結構いいんじゃないですかね。でもちろん平日、僕が行くのは平日なんで、空いております。直火はダメです。焚き火は、夜9時まで、というところがちょっと変わったとこかな。では前回の、長野のキャンプで、火の粉が飛んで消失した穴が開いたテントもろもろを補修していきたいと思います。なんかね、ホームセンターの島中で多目的補修用テープっていうのが売ってたんで、これで破れたテントとか、穴が開いたテントとかグランドシートとかを貼っていきたいと思います。ほんで200円ぐらいじゃないかな、200いくらぐらい。専用のやつだと高いのと、まあかっこいいんでしょうけど、まあ僕にはかっこなんか気にしないんで、こんな感じでいきます。この強風で穴開きまくりなんですよ。わかります？グランドシート結構開いてましたね。であと次はテントね。グランドシート下から水気が上がってきちゃうんで、やっぱどうしてもやっとかないといけないし、でテントはテントでね、穴開いちゃうとね、また水気が上がってきちゃう。よいしょ。広げるとまだまだあるな。おお、開いてる。結構中穴開いてる。このテント8000円ぐらいのテントを2年使ってます。で別に物を長く使う方ではないんですけど、次に買うテントが決まってないんで、まあ当座修理して使おうかなと思ってます。今日はいつものザックじゃなくて IKEA の袋で持ってきました。なんかザックの重さが重いんじゃないかと思って、で荷物全部出してみてザック持ってみたらそんなに重くなかったんで、あまり関係なかったみたい。とりあえず軽く、これが原付キャンプの基本です。
す。エビフライ、揚げ方失敗した。よいしょ。今日はですね、Amazon で見つけた謎のアイテムを使ってみたいと思います。はい、これです。焚き火がレインボーになるっていう、いかにも外国って感じですよね。まあ子供さん連れとキャンプファイヤーみたいな感じでやるときはいいんじゃないかな。でこれこのまま入れるみたいなんで入れてみたいと思います。青白い光が出てるぐらいですから、まあ、おもちゃですね。ランタンの電池交換するの忘れてた。朝食。全然明るくない。10時チェックアウトなんで急いで出ないとまずいですね。11時ぐらいがチェックアウトだと助かるよね。あとし
然足らん、全然足らん。やっぱカップヌードルはプラフォークに限るね。うまい。お茶入れました。